5分ぐらいかな。まだなってないよね。1キロが1キロで、3本できる。で、2回目が45分。そこはだいたいで慣れてくると30分が20分ぐらいに短縮になるかもしれない。あとはやっぱあれか、クリアランスのブレーキがない。なんか手つき良くなってたね。やっぱり4本目になるとガラッと違ってくるね。4本目2回目の混合角がないと練る方も缶の底を開ける方も上手になってくるし、缶を切るときに余分な力が入んないんだよね。今までやった作業の中でなんか似てる作業はある？ウォーターポンプのガスケットね。それは液状ガスケットってことで、チューブから出す。液状ガスケットは固まんねえからさ、固まる。4本目うまくいくかどうか。おお、いくバッチリだね。こっち側は出方がいいよ。出方は悪いけどクリアランスはないですよね。そっち側クリアランスない。